こんにちは。お元気ですか？今日は1月8日の水曜日ですね。ここ数日ちょっと冬らしくね寒かったと思うんですけれども、風邪なんかひいてないでしょうか？私はね結構元気に過ごしてますね。ただねちょっと家にこもりがちになってるのでね、だいぶ運動不足が運動不足で、今日もさっきねスーパーに行くついでにちょこちょこっと遠回りをして、少しだけ歩いてあのそれからスーパーに行ったりとかしてましたね。そうそう、昨日はね結構寒くて、スーパーに行こうと思ったけども、もう寒そうっていう感じだったので家から出ずにちょっと引きこもっちゃったんですけどもね、本当に本当に往復10分とかでもいいから、本当にスーパーに行くだけでもいいから、毎日ちょっとずつでも体を動かさないとね、あの、健康にも良くないなって思ってんですよね。関節とかが凝り固まっちゃってるのと、単純に太っちゃうっていうのもあるし、あとね呼吸が浅くなっちゃうっていうのもねなんとなく感じてるんでね、あとね一日中こう机にパソコンにへばりついてると、やっぱり身体的なあれでも良くないじゃないですか。目とかももちろん良くないし、じっとしてるからこう体も凝り固まるし、血行も悪くなるし、セルフエコノミー症候群みたいな感じにもなりそうですよね。だからそういう意味でも、あとね目から入ってくる視界っていうのもね、ちょっといろんなものを見た方がいいと思うので、一日中ほぼパソコンの画面っていうのもね、メンタル的にも良くないなっていうのは思ったりとかしますね。もう今の私の生活のルーティーンだとね、ジムとかに行くのやめちゃったから、人と会う機会っていうのがもう0%になっちゃったんですよね。なのでね喋ったりはしないですけれども、せめて人間が行くエリア、スーパーとかね、人間の中に佇むっていうだけでもねちょっと意味はあると思うのでそういう意味でもちょこちょこっとスーパー行ったりとかはしたいななんて思ってます。今年に入ってからねスーパーでまた一つねあの買い物する時にって思ったのが、皆さんも思ってると思うんですけど、キャベツがめっちゃ高くなってないですか？なんかね年末に買ったキャベツより100円高くなってたんですよ、いきなり。で、私が住んでるところはね結構田舎なんでまだいいかもしれないですけども、ちょっとネットで見てみたらね、都内だと普通に580円とかでキャベツ一玉ね売ってるみたいですね。でなんかこうついでにネットニュースをちょっと見たりとかしたんですけども、兵庫県のどっかのスーパーでは一玉1080円とかなってたらしくて、キャベツで1080円かよと思ってちょっとびっくりしちゃいましたね。ね、なんか本当に。でなんかとんかつ屋さんでお肉よりもキャベツの方が高い、原価とかがね仕入れ値が高いとか言ってて、そうめっちゃ大変だなって思いました。なんかねいろいろ記事をねネットサーフィンしてたんですけども、そのキャベツの川柳でね、あるスーパーでとんかつの肉より高いキャベツかなみたいなね、そういう川柳がねスーパーでポップみたいな感じで書いてあって、こういうねとんちを効かせたポップはね、人が高いってなった時の、ちょっとしたこう怒りのというかね、なんでよみたいなのをね、しょうがないねって、スーパーも大変なんだねっていう風にねこう思えるようなね、そういうこうちょっとしたね遊びがあるポップとかってね少しホッとするなって、なかなかセンスあるスーパーの店員さんだなって思ったりとかしました。それにしたって高いは高いんですけれども、12月とかにね雨がちょっと降らなかったとかね、そういうのも原因みたいのは書いてますけれども、野菜とかもね全体的に去年くらいからどんどん高騰はしてるんですけどもね、キャベツもねここに来てこんなに急に高くなったかと思ってね、ちょっとびっくりしました。私ね一年中キャベツは買ってるんですよ。
で、キャベツって一年中あるから便利なのと、あと生で食べれたりとか普通に火を入れたりとかもできるし、便利なお野菜じゃないですか。で値段的にもね大きさで前はね一玉158円とかでもね安い時は売ってたりとかしたんですけどもね、うちの方だとねこの前2日前くらいに買ったキャベツは一玉398円、それでもね安いところの買ったつもりだったんですけれども、そうそう、でもね同じスーパーで年末に買った時はあの298円だったんですよ。だから398円になってて、100円上がったじゃんと思って、年が明けたら100円高くなったと思って、結構びっくりしましたね。その298円の時だって夏くらいはね198円くらいで買えてたと思うんですよ。だから値上がりすごいと思って、ちょっとねお野菜なのでね、その年の収穫状況とか、天候とかね、そういうのにも関わってきますけれども、全体的に高騰はしてるんでしょうけど、どうなっちゃうんですかね。キャベツってこの先年間を通しての価格帯の変化っていうのはね、どういう感じになっていくのかなっていうふうに思いました。これからね収穫量とかが増えて価格が落ち着いたらどれくらいの価格になるのかななんて思ったりとかして、ちょっと前はねトマトが高いって思ってたけれども、トマトもね、もうそこそこ高い値段でもう定着してるというか、一時期すっごい高くなってそこから10% 20% ぐらい価格が落ち着いたような気もするんですけども、高いままではあるけれども、うん、でもねちょっとトマトの栄養成分リコピンとかはねなかなか他の野菜だと取れない部分もあるので、頻繁にっていうかでも結構買ってるかな。結構日常的にでもトマトは買ったりとかしますね。それこそコスパっていう意味で考えると、もうね1パック500円とかさすがにちょっとね、トマトにこの値段はたとえ私が金持ちであってもちょっとなんだか納得できなくて買えないなとは思ってるんですけども、だいたい、300円以内とかだったら、もちろん入ってる量にもよるんですけれども結構買ったりとかはしてますね。やっぱりこう食料品の中でもねあの必要最低限のというか譲れない栄養素っていうものはあるもんですから、キノコ類とかね、こう野菜類とかね、そういうのはある程度高くてもあのちょっと買いたいなっていう気持ちはありますね。でそれで結局体調が悪くなったりとかしたらさ、結局その生活の上でのコスパが下がるわけじゃないですか。自分が生み出す生産性が落ちるっていうことになるので、体調不良により、そしたら結局はっていう話にもなってくるので、そういうのを考えると、健康という一番のベースをねきちんと保てるレベルにはちゃんと、ある程度食料品が高騰しても取捨選択ってやつですよね。何を捨てて何を取るかっていうね、そういうのはちゃんと見極めていかなきゃかなっていうふうに思ってますね。もちろんね娯楽としてたまにお菓子とかはどうしても食べたいのを無理に我慢してもね反動が来るだけなので、そこはね楽しみながら取り入れてっていうかね、今日もちょっとお菓子食べてましたけどね、そう行きたいななんて思ってますね。そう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 って言った途端に今言おうとしたこと忘れちゃったんだけど、何がそうそうって言おうとしたんだけど、キャベツの話してて何だったっけなちょっとど忘れしちゃったんで、ちょっとそうそうとは違うこと言いますね。私はキャベツをね一一年中結構食べてるんですけれども、えっとね
まあ基本的に毎食キャベツの硬い部分は千切りにして、硬くない部分は普通にちょっと大きめに切ってみたいな感じでサラダとして食べてるんですよね。だからキャベツを切ったやつとトマトと、まあ、夏とかそういうシーズン的にはきゅうりですね。あとは年間一年中ある人参、生のね、これらをサラダとして毎食食べてます。でなんかこう生野菜な気分じゃないなって時は食べなかったりとかするんですけども、だいたいねこう適当に切ったのをこうパックに3パックぐらいに入れて、冷蔵庫に入れといて定期的に食べると。でゆで卵とかもねいつもまとめて茹でてるんでゆで卵がある時はゆで卵も一緒に入れてこうタッパーにねパックじゃないやタッパーにねこうサラダっていうのをだいたい2食分か3食分かはいつも冷蔵庫にストックしてるんですよね。でなんかそれは単純に健康のためっていうのもありますけどなんかこうご飯食べてる時に野菜がちょっとでもある方がなんとなくこう自分もね食べてる全体的なバランスとっていうかそういうのが美味しいというかね、味とかそういう意味でのバランス、あのご飯を食べる食の楽しむ部分でのバランスですね。栄養素っていうよりも、まあ栄養素もあるんだけど考え方にはそんな感じで毎食だいたいサラダを食べたりとかしてます。なのでだいたい千切りキャベツとかね柔らかいキャベツはちょっと大きめに切ったりとかして、そういうのはもう日常的に食べてるので、キャベツが高くなるとまあできたらねもうちょっと落ち着いた金額でいてほしいなっていう感じでございます。でこれは私の食の好みで食べてるっていうのもあるんですけれども、まあもう一つは腸内環境とかのことを考えてキャベツを結構こう定期的にっていうかもう習慣的にですねもう毎食のように食べるっていうのがあるんですけれども、なんかね私結構腸のことをねイメージしたりするんですよ。腸ってガットの腸ですね。胃腸の腸ですね。やっぱりね腸内環境を良くしたいし、私の今の腸内フローラのバランスはどうなってるんだろうとかね結構こう気にしたりとかしますね。この前ちょっとお金じゃないやお米がスーパーから消えた時期に、今まで三分好きの玄米がね7割残ってる三分好きのお米を食べる習慣をしてたのをちょっと1ヶ月間くらいね白米の生活に変えたらちょっとね便秘がちになっちゃってっていう話を前もちょっとしたと思うんですけども、で最近はねもう三分好きのお米に戻ってきてから結構何ヶ月か経ったわけなんですけども、徐々にまた便秘もね少しずつ改善してきました。なんかね三分好きのお米に戻したらすぐこのお腹の便秘良くなるかと思ったら思った以上になかなか良くなんなくって、今もね前の状態に戻ったってほどじゃないんですけれども、そうそう戻るのが結構時間かかってるなって思ったんですよ。だからやっぱり腸内フローラっていうのはねなかなかねこういい状態を保つにはやっぱ日々の食生活っていうのを1回2回じゃなくて結構もう長く習慣として続けていくのが本当大事だななんて思ったりとかしました。そのね腸内フローラっていう意味でもねいろいろ腸のことは気にして、生活してたりするんですけど、あれこれ何の話だったかな。とにかくね私がねこういろいろ健康系の雑学本っていう軽い感じで言ったら著者の人に失礼なのかもしれないんですけども、結構気に入ってるのが藤田浩一郎先生っていう方が書いてるなんていうんだろう腸のことを結構書くんですよ、この方の本って。お偉い先生なんですけど、お偉いよく知んないけど大体なんとか大学教授とかね巻末とかに書いてあって、結構本もねちょこちょこ見る作者
の方のお名前なんで、本屋さんとかでも結構見るので、でこの方の本とかね結構好きなんですよね。腸に関してすごく書いてあって、なかなかね視点がっていうか私からするとへーっていうのが面白くって、ちょっと機会があったらねこの本とかの内容とかのいろんなその面白い話とかをね今度話してみたいと思うんですけれども、今ちょっと何も考えずにこう話し出したらあっちゃこっちゃしてなんとなくまとまらないまま1時間ぐらい話しちゃいそうなんでちょっとこれはやめときますね。とにかくこう腸っていう観点からも私はキャベツを日常的に食べたいなっていう話ですだからねキャベツこれ以上高騰しないでねっていう気はしてるんですけど、多分だけどもうこれ以上はなんとなくだけど高騰しないというか、ここ1年くらいではねこれが一番の高値ぐらいなんじゃないかなっていうような気がしてますね。根拠はないんですけどなんとなくそうだからまた今うちの方ではね398円ってだいたい400円なんですけども、今後はもしかしたら298円じゃなくてねなんとなく320円とかねそういう感じに落ち着いていったりするのかななんてね思いますね。そうそう。米とかもね一回スーパーから消えた後ねしれっとやっぱり値段は上がったままそんな感じじゃないですかやっぱりね一度スーパーの棚から米をなくしたことによって我々庶民はねもう米が買えるだけでありがたいというようなね遠回しな営業テクニックみたいなねそれによってちょっと米によるね米一揆じゃないけど暴動的なあれはねあまり出てないような気がしてますね。もちろんキャベツもね結局は天候とかによっての収穫量とかによってっていうのはあるんですけれども、なんかねこういう感じでちょっとずつ食料品とかがね高騰していくなっていうふうには思いますね。そうそう、この先どうなっていくんですかね。単純に給料とかが上がらなかったらみんなどういうところを削って生活していくんだろうっていうか、もともとねある程度収入がある方とかはね贅沢品とかを削ればいいだけなので無駄と言われる部分もねなので生きていく分には問題ないでしょうけど、もともと衣食住だけでいっぱいいっぱいで暮らしてた人間にとってはねなかなかこの生活のレベルをね無駄遣いがもともとなかったらね食品とかのね食べるもののレベルを下げるみたいな感じになっちゃったらねそれこそ健康にも関わってくるし、そう困っちゃいますよね。そうそう。ただね日本はねもう何個か前の動画でもちょっと喋ったようにアメリカとかだと貧困層が肥満で社会問題になってたりするじゃないですか。要は金額が安く買えるものがジャンクフードになってしまうので、結局健康的な食料品を買うよりもマックとか冷凍ピザとか冷凍のそういうものとかドリアとかねそういうカロリーが高くて、栄養素はないみたいなねそういうものばっかり結果的に食べて安いからね、それで結果的にすごく肥満になって結果的に病気も多い。で日本みたいにね健康保険みたいのってないわけですから、それこそ外国アメリカとかの方が大変だなって、あっちもね物価高騰してるでしょうし、そうなんですよって思ったりしましたね。で日本の場合だとマックの方が高かったりしますからね普通にマックとかで買うよりもだったらまだ自炊のためにスーパーでお安い食材を野菜とかでも
安く買えるタイミングがあったりとか、全部が全部高いわけではないので、それでもねマックとかで買うよりも、マックだって普通にセット買ったら700円くらいでしょ。で多分一番安いハンバーガーセットとかでも、ちょっと私全然何年も行ってないから分かんないんですけど、500円くらいはするわけですよね多分。このハンバーガーセットとか、普通のシンプルな具材がパティぐらいのシンプルなハンバーガーにポテトと飲み物ぐらいで490円とか390円とかくらいなんかな、分かんないけど、とにかく安いやつでもうセットで500円くらいするわけじゃないですか。でもスーパーとかで買った食材とかで自炊する上でもう500円だったらまあまあ結構作れますよね。なのでそういう意味では日本の方がまだ貧困な我々もね行きやすいのかななんていうふうには思いますね。自炊まではいかなくてもちょっとね激安スーパーの激安弁当とかね、それもね毎食食べてたらちょっと体に良くないかもしれないけど、それでもね冷凍ピザ毎回とかねマック毎回とかに比べればまだいいかなっていう感じはしますよね。そうそう、そんな感じでそれでもやっぱ日本で良かったなとはね思ったりはするんですけども、食べるものっていうのはね生活の要というか、命の要でもあるし、なんならメンタルの要でもあるので、その食料品っていう部分だけはある程度ね値段的にもそんなねべらぼうに高くなってしまわずに健康的なものがきちんと買えるくらいの値段でいてほしいなっていうふうに思いますね。でね、なんかやっぱりねこういうふうに物価の価格によってね一喜一憂して振り回される我々庶民なんですけれどもなんかそういうのを考えるとね本当に私がなんとなくつい妄想しちゃうっていう本当妄想なんですけれども、前もちらっと喋ったことありますけど、このねいずれね私みたいにねぼっちで生きてる人間とかもねぼっちなんだけれども全部一人暮らしで全部一人でやってるとやっぱコストってねちょっと多くかかるじゃないですか。だからぼっちの人がちょっと暮らすような村みたいなねエリアがあって一人一棟のシャレみたいなねキャンプ場でいうロッジみたいなねそういう掘ったて小屋みたいなところが一個一個あって、で共同で使う部分は共同でキッチンとか一緒でいい人は一緒でお風呂とかも一個大浴場があって、でシャレによってはキッチンも風呂も全部ついてるけどとか、そういうのはね個人差にあってみたいなねそういうちっちゃいエリアのキャンプ場みたいなね村があるとねいいなっていうふうには思いますね。それでその中で野菜とかをね自分のシャレの前にね花壇ぐらいの本当のなんていうのちっちゃいところでピーマンとかねナスとかキュウリとかねそういうのって結構育てやすいし、あれってもう本当にちょっとでも苗が1個でも結構なるじゃないですか、そのシーズンとかね。あとプチトマトとかもね育てやすいし、結構素人でも育てやすい野菜とかあるので、キュウリとかもですね。なのでそういうのでちょっと家庭菜園をしながらなんだろ20%ぐらい自給自足、野菜ですよね、できるような生活をしながら、で野菜ってねやっぱり自分で作ってても食べる分よりできちゃったりとかするから、特にその収穫シーズンとかねそういうのをもうどうせ売っちゃってるっていうかね捨てちゃう部分はどうせみんなに分けるしみたいな感じでねやっていけたらそういう感じの半分自給自足、半分じゃないな2割自給自足みたいな生活ができたらいいなとかは思いますね。
なんか前にちょっと岡田敏夫さんの YouTube だったかなでなんか言ってたのがこう家族一家一つが食べれる野菜は花壇1個ぐらいのスペースで賄えるって言ってたんですよ。なんかそれを聞いて確かにこう野菜一個一個の収穫できる量とかを考えると花壇1個ぐらいのスペースで一家一家っていうくらいだからだいたい5人とかさ十分だなと思ったんですよね。だからあのなんかねそういう感じで一人というかね一家一花壇みたいな感じで家庭菜園普通にするみたいのが当たり前になるとなんかいいかなっていうふうに思いましたね。ちょっと都会に住んでる方はねその花壇1個分のその家庭菜園スペースってちょっと無理なんですけれども、まあね最近はね特に都会のオフィスビルに出勤しなくても同じような仕事ができるっていうインフラがねちょっとずつ整いつつありますのであの20年ぐらい前からインターネットがね結構普通になってきた時代からもちょっとずつ都会じゃなくても田舎で仕事できるっていう人も増えたし自社ビルを都会に移す人都会じゃないや田舎に移すどっかの社長とかもできたしで最近はさらにコロナのテレワークの影響で別にね出勤しなくても自宅で仕事できるっていうようなのもねまあコロナのせいでテスト的に導入されたじゃないですか。もう強制的なテスト導入みたいな感じでテストじゃないかあれは本番だったからね、そういう感じでテレワークっていうのも普通になってきたので大きい企業で勤める人とかもね場合によっては地方に住めるとかねそういう状況になってきたと思うので人口をねもうちょっと全国にばらつかせて余ってる土地とかでね花壇くらいのスペースで家庭菜園をしながらまあねやっていくとねいいかなっていう風になんか家庭菜園とかが特別なものではなくてよく豆苗とか一回切ったらその辺置いといたらまた生えるとか言うじゃないですか。なんかそのノリの延長でというか、あとシソとかもね別に多分タンブラーとかでも夏とかわさわさ生えると思うんですけどそういうノリの延長で全然いいと思うのでそういう感じでやっていけたらすごいなんかいいなっていう風な妄想なんですけどありますね。シャレとかで住めたらね自分は一人で住めるっていうちゃんと一人で過ごせる空間もちゃんとあるしだからなんか気分が乗らなければずっとそのシャレの中にね何日もこもっててたまに外出てとかねそういうのもいいしでたまにそのシャレに住んでるうちの一人が、趣味で養鶏とか始めてくれたらその村っていうかそのエリア内でちょっと卵くれとかいう時になんか物々交換したりとか、場合によっては適当にお金払ったりとか、もしくは自分が得意なものを作ってあげるとか料理1回作るからその卵くれとかねあとはそこの網戸破れてるの直してやるから卵くれとかねそういう感じプラス自分は普通にお金を稼ぐ収入もちょっと得てるみたいなノマド生活みたいなね人もいたりとかして、そういう人が集まってたりとかしたら面白いなとか思いましたね。ぼっちでいたいけどちょっと完全にぼっちの生活をするといろいろコスパ的に悪い部分もあるし環境的にもちょっとエネルギーを多く使ってしまうとかいうのがあるのでそういう部分だけシェアするとかねそういうのがあるとねいいなっていうふうに思いますね。そんなことをキャベツの値段から連想ゲームみたいに連想してちょっとまた妄想したりとかしましたっていう
お話でございます。めっちゃ話変わるんですけど、私ここ数日ちょっと生理だったんですよね。で私もね去年ぐらいから年齢的にねたまに生理が3ヶ月来ないとかね、そういう風にちょっとずつ生理周期が乱れてきたんですよ。だからそのうちこういうのを繰り返していくうちに生理が上がって、いわゆる閉経っていう風になるんだろうなって思ったんですけども、まあ先月来てからまた今回の生理は別に普通に通常通り私は24、5日周期なんですけども、普通に24日後ぐらいに来たので、今回はまた来ちゃったなって思ってたんですよ。正直もうこのまま上がっちゃってもめんどくさいからそれでもいいわって思ってたんですけども、来て、で今回はそこそこ出血も多くて体もだるかったんですよね。といってもね最近は生理痛っていうのもそんなにないから、ちょっと重だるい、ちょっと痛いって言ってもね鋭い痛みとかじゃなくてって思うぐらいの痛みなんで全然余裕だったんですけども、ただね一昨日の夜とかねすっごい甘いものが食べたくなって、でも家になかったんですよね、そういう甘いお菓子とかがちょうど。でそれでちょっと恥ずかしいんですけど、これ昔からなんですけども、どうしても甘いものが食べたいってなると私砂糖を食べるんですよ。ちょっと恥ずかしいんですけど、本当に妖怪砂糖ババアみたいな感じでババアじゃないんでまだちょっと妖怪砂糖みたいな感じで夜な夜な砂糖をスプーンですくって食い出すんですよね。で私は砂糖って言ってもね上白糖、真っ白な精製された砂糖じゃなくてなんだきび砂糖とか黒糖とか天才糖とかね、そういうのを好んで使ってるので、茶色い砂糖ですね。なので若干風味はね普通の真っ白の砂糖よりもあるんですけども、それをねスプーンですくって妖怪みたいにこう満足するまで砂糖を食い続けてたってことをしてたんですけども、ふとねその一昨日砂糖を食いながら思ったんですけども、これすんの結構久々だなって思ったんですよ。でなんでかなって思ったら、そっかと思って、私結構それする時って生理中のことが多くて、要はね生理でホルモンバランスとかが乱れて、で変に甘いもの食べたくなったりとか、そういうのもあって、多分ね貧血も関係してると思うんですけどね、妙にすっごい甘いものを欲する時ってエネルギー不足になって簡単に代謝できる砂糖をやたらと欲してしまうとかね、多分そういうのもあるんじゃないかなと思ってるんですけど、いいや、とにかくそんな感じで久々に妖怪砂糖出たなと思って砂糖を食ってたんですよ。でやっぱ久々だなって思ったのは、ちょっと前に生理が3ヶ月間くらい来なかったっていうのもあって、単純に生理がねなかったから、その変なねわけわかんないこの甘いもの欲求、病的な甘いもの欲求っていうのが襲ってこなかったので、それで食わなかったんだなって思った時に、もしかしたら生理が上がったらこの暴飲暴食の、特にこの甘いものとか変なものをやたら食いたくなるっていうこの変な感覚、病的な発作みたいなジャンクフードとかね甘いものとかを求める発作が結構なくなるんじゃないかなって思った時にふと思ったんですけれども、この閉経すると結構健康障害みたいなのが若干ちょっと心配ってほどじゃないけどデメリットってあるよなっていう認識はあったんですよ。要はこの女性ホルモンのエストロゲンとかがね出る量がどれくらいだろう、10分の1とか5分の1とかちょっと分かんないけど、とにかくもうだいぶ減っちゃうわけなんですけれども、そうするとね太りやすくなったりとかエストロゲンってコレステロールを下げる働きがあったりとかね、血管柔らかく保つとかね、だからそういうのがなくなると、要は動脈硬化になりやすかったり、あとよく言われるのが骨粗鬆症に閉経後は結構なりやすいって聞くじゃないですか。要はこのエステロゲンがね骨密度を保つのにも一役買っててとかね、そういうのがあるわけなんですけれども、
だから閉経後はねそういうの気をつけなきゃなんだなっていうのはねちょっとなんとなく思ってたんですけれども、もしかしたらこの閉経後生理がなくなると毎回毎回生理のたびに起こってたこのわけわかんない食欲とかジャンク欲ジャンクフード欲しい欲とか病的に甘いものを食べてしまうとか、そういう衝動がなくなったら自然にこの変なものを食べる量も減るから、そう考えるとプラマイで結構平気かもしれないっていうすごい楽観的な気持ちが生まれたんですよね。もともとそんなには心配してなかったんですけど、ただ今と同じ生活をしてたらプラスアルファでもうちょっと気をつけなきゃとか、食事に関しては少し制限とかね、甘いもの食いすぎるからしなきゃなんかなって思ってたんですけれども、そもそもこの生理の時に起こる病的なジャンクフード甘いもの欲がなくなったら自然とその辺の変なものを食うっていう習慣が減るので、意外と心穏やかに欲する食べ物も変なものが減るんじゃないかなっていうふうに思って、いいじゃんいいじゃんっていうふうに思ったっていう、ただそんだけの話なんですけれどもはい、そんだけの話です。だから閉経するとね、いろいろ糖尿病になるリスクも上がったりとかね、動脈硬化とか骨密度とかね、いろいろありますけれども、変なものを食べる習慣も前よりもその変な衝動がなくなる分全体的に自分の健康をハンドリングしやすくなるかもなっていうような風に思って、いいじゃんっていう風に思いましたっていうお話でございました。そんな感じで、はい、今回はそんな感じです。それではまた。